オニヤマジェルソルトの説明をしたいと思います。最近は酸性の縮毛矯正が流行ってると思うのですが、よりね他店との差別化をしていくために顔周りの産毛、それからもみあげですね、そういうところをきれいに伸ばせるとよりいいかなと思います。そこで、オニヤマを使うことによってこういう細かい産毛の毛先ですね、結構ビビりやすい部分なんですが、こういうところをオニヤンマで保護しながら毛圧を強化していくことができ、仕上がりがきれいに仕上がります。はい、このような感じに、細かい、顔周りの産毛がきれいにできます。今度はですねブリーチの場合なんですが、こちらビフォアの状態になります。はい、こちらにオニヤマを使っていきます。ブリーチ、これセカンドブリーチですね。はい、これはブリーチ剤です。根元側のね、中間部分がリフトが足りなかったので、もう一度ブリーチを足しました。で、根元のブリーチのところなんですけど、きっちりやる場合はつけなくていいんですが、根元のところがブリーチが漏れたりとかですね、そういう場合があると思うんですが、そういう場合は根元にオニヤマをつけることによって根元がきれいに染まります。であと毛先のこのダメージですね、結構中間まだリフト足りないんですが、毛先はもうここで OK だという場合はブリーチの上からオニヤマをつけることによって、きれいに、毛先が強化しながらブリーチのブリーチ力をちょっと抑えてですね、きれいにしていってくれます。顔周りとかですね、結構痛みやすいところは特に使うと効果的ですね。で前髪をきっちり、する場合はつけなくていいんですが、今回は根元の方を伸びてもあまり目立たないようにしたかったので根元のところにオニヤンマをつけて、根元のところの境目をあまりきっちりならないようにオニヤンマで減力してやっていきます。このような感じです。ここはブリーチですね。まだちょっとリフトが足りなかったのでセカンドブリーチに入っております。最近ケアブリーチが主流ですが、僕はあまりケアブリーチをしないんですけれども、リフトはリフトって形で明るくしていかないと逆に遠回りになってしまうので、ブリーチはブリーチという形で、余計なことをせずにブリーチをしていきます。その代わり、これ以上もリフト しなくていいよっていう場合にオニヤマをつけてそこでストップをさせていくというような逆の発想でやってますね。特にこの顔周りの毛とか部分的にね、リフトが進みすぎちゃう場合があるので、そういうところをオニヤンマで、その都度見ながらですね強化していきながらやっていきます。はい、この辺もちょっとねもう、リフト必要なかったのでストップさせるような感じですね。ここが足りなかったんで今これブリーチ剤を足しております。このようにブリーチの上からつけても効果的なのでオニヤンマはかなり使えます。シャンプーし終わった後にモモンガトリートメントを使って強化していきます。これはね国産ハーブ、それから還元剤、それからトリートメントを使っているものなんですけれども、はい、国産ハーブの色味がちょっとだけ薄く薄い黄色ですねが入るのでオレンジではないですね、ヘナとは違うので、ちょっとその黄色が入れることによってこの後入れる色が綺麗に乗ってくれるんですね。それで、モモンガトリートメントをつけてベースを整えていきます。これは、アルコールを使っております。浸透促進させてまして、より、毛圧の内部に浸透するようにアルコールをつけてからモモンガトリートメントをチェンジリンスして、全体にベースを整えるような感じにしております。タオルを使いながら全体に行き渡らせて、いっております。で、流します。その後に、オニヤンマをつけることによって、より毛圧内部のアルカリを除去して、毛圧を強化していきます。
オニヤンマは高分子のですね、天然のキトサンポリマーを使っております。それで強化していくような感じになっておりますね。はい、キトサンで強化していくような感じです。まあ、通常のよくある酸性のトリートメント的なものとは全く別の発想になります。でこのあとカラーのせますので、一発でカラーのせちゃうんでシャンプー台で、なので毛先の方のカラーの入りを調節するために毛先だけオニヤンマをつけて、この後に一発でカラーを塗っていきます。まあ、そのような調節もできますね。軽く流してこの後に、PR カリのカラー剤をのせていくような感じですね。はい、このように全体にのせて席でまた綺麗に塗って放置するような感じですね。これがアフターの状態で、毛髪は全然ね、あのブリーチによって毛先がビビったりもしませんので、綺麗な状態が保てます。はい、こちらもまあ同じようにブリーチなんですけれども、はい、ちょっとこの辺がね抜けが甘かったんで、これ同時進行していく場合ですね、中間にブリーチ塗って、これ毛先にオニヤンマをつけてます。毛先がブリーチがもう必要なかったので、ちょっと毛先の方にオニヤンマをつけて、ブロックしてる感じですね。この辺はちょっともう外しちゃったんですが、ペーパーの方、これもブリーチの上からオニヤンマを毛先の方だけつけて、ちょっと減力していくような感じですね。まあ、あのアルカリに傾いてるんで、ブリーチしてるとそのアルカリの状況でトリートメントの浸透しやすいですから、この状況を使って、トリートメントを浸透させるプラス毛先の減力、ブリーチをストップさせるような感じですね。なので、ケアブリーチは使っておりません。遠回りになることがありますので、ケアブリーチ使っても結局検証とかしたんですが、そんなにあの変わらないというか、結局リフトしないとダメなんで、ブリーチの場合は後でこのように調節していった方が効果があるかなと僕は思っております。シャンプーした後にモモンガトリートメントをまた同様につけていきます。モモンガトリートメントで毛圧強化をしていきます。はい、この後にのせる色ですね、結構アッシュに振りすぎてしまって変な色になりやすかったりするので、ここで薄い黄色を入れることによって、あの国産ハーブで色がちょっとつきますので、それによってあの発色がより綺麗にアッシュになりすぎない色になります。まあ、カラー剤にね結構その赤みを抑える成分が入ったりするので、あのアッシュ使わなくても結構あの色がくすんだりしますから、使うことによって結構オニヤンマ使うことによって綺麗に発色しますね。はい、これこの後の色配慮を良くするためにオニヤンマをベースでつけてアルカリを除去して色のノリをですね良くしていくような感じになります。でこの後にカラーをのせて終わりですね。特にちょっと毛先の方とかちょっと多めにつけたりしますね。まあ、従来の酸性のトリートメントとはちょっと違って、もうちょっとですね、髪の毛を酸化させる力がちょっと強い、トリートメントになります。結構アフターのパーマとかでも使えるので、パーマの締まりが良くなったりしますんで、結構いいかなと思います。